寂しくて切ない一人の夜には言えたい言葉を探して、秘密のドアを抜けてきて、 Here we go, yeah, oh yeah. はい、どうもこんにちは、山本と申します。ウイコリ実況を始めていきましょう。前回までのあらすじ。レギュラーシリーズガーディアンに4周1000個の PB を突っ込むも狙いの選手は出ず、ただいま沼ガチャに沼りそうになっている男山尾。今日はどうしてしまうのでしょうということで、やばいです沼ってますね。沼ってます。いやー、沼ってますね沼ってますね。これだって欲しいもん。こんなずるくない？欲しいじゃんね、こんな。ということでいやだって欲しいもんな、欲しいもんな、欲しいです欲しいので、ねやばい、マジで一周するこのテンションだと。はい、今日も今日とてガーディアン狙っていきたいと思います。5回目からですね、もう半分です、あの一周。いや僕、あの年末にあるあの福袋一周記念のガチャあるじゃないですか、レジェンド確定になる。あれ以外僕ガチャ一周したことないんですよ。マジで今回すげえ気合が入ってると思いますかけてる、ここにかけてると言っても過言ではない。はい、っていう感じになっておりますが、ちょっとね回していきたいと思います。はい、5回目なんでピックアップ選手確定、要はガーディアンが確定で、しかも星5確率は 30%。 いや、この 30% の壁超えてきてほしいな。はい、ということで5回目いきましょう。よろしくお願いします。いや厳しい。よいしょ。ああ、赤旗だね。お、いいよ。でも、30% の壁は超えてきた。で、この赤旗からまだ分かんないですかね。金が切れてる以上、赤旗から分かんないよ。全然可能性あるから。はいはい。ああ、中島ね。そろそろ、お、いいね。一気に上がるのいいよ。そういうの好き。もう上がっちゃっていいんじゃない？上がんないね。ここでガーディアン来ちゃう。はい、ここでガーディアン来ちゃってからの、お、意外と上がる。うん、ガーディアン、まさかのガーディアン。関係ないやつ来ちゃった。関係ないやつ来ちゃったし、ここからヘッド持ってるし嫌がらせやん。そっか、 B スキルは豪快なんだ。 A だと超絶ヘッドですよね。はい、ということで、ガーディアン枠は90のホールディング君でしたね。では行きますか、6回目ピックアップ確定。うわー、沼ってる。完全にガチャに沼ってますね。いや、でも行きたい、僕はね、行きたいですね。だから行きたいと思います日本語不自由かて。それでは行きます、6回目。まずは旗の色、お願いマイメロディ。よし、お願いマイメロディ、届けマイメロディ、頼む本当にお願い、マジで当てたいの。本当に欲しいんだよ、ピケカのイヤーが。本当に神様、ピケカのイヤーをください。本当に欲しい。もうこの思い伝わってほしい。いきます。あ、3枚ぐらいぶち抜いてくれ、伊藤純也のごとく一昨日上げた伊藤純也の動画のごとくぶちこ、うわー、ぶち1枚で絶対2枚以上打ち抜けない。こういう時なんか3枚とか4枚打ち抜く動画たまに見かけるんですけど、ウイコリの実況でやったことないの。どういう得の積み方したらそんなぶち抜き方できるの。ということで、はいはいはい、あの、ここの段階でここまで上がってくれる、あ、いいっすよ。もう来るんじゃないですか。まだ来ないね、金がね。はい、こっから来ると思います。さあ、いけ、5。うん、ガーディアンではないね。ってことはここがガーディアンだね。さあ、11上がってくれればもうね、我々のゴール見えています。
上がっていただきましょう。お願いします。上がれ上がれ上がれ。アルバうわーアルバねアルバねアルバねアルバアルバは嬉しいんだわ。嬉しいな。嬉しいけど、うわー勇敢な攻撃参加でしょ。いや違うんだよな。嬉しい、いや嬉しいんだけど、嬉しいなちょっと待って。いやーテンションの高度こそ、いや僕左サイドバック今結構穴なんで全然育てんのはありっすね。すげえな普通に。スキルはガーディアンパーフェクトスティール。いやー強えけどな全然な。強いな。嬉しいけど変なやつ出るよりは全然。これがな銀 EP とかでもいいぐらい、 A じゃなくてEP 系のスキルが良かったなーっていうね思いはありますね。はい、ということでアルバでしたね。これダメだな、沼ったな完全になるほど、ウイコレに課金する人の気持ちこれか。やっと分かった。僕あんまゲームに大量課金をしたことなかったので、これはね沼るわ。はい、ということで今回のガチャは、アルバでございました。これ多分ねこのテンションだと僕一周ガチャしますねもう見えてしまった未来が、これ多分一周するな、このテンション。はい、ということで、今回のガチャはアルバでした。7回目引くことはあるんでしょうか。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。